U23 荒木亮太郎さん、もう A 代表に呼んでいいんじゃね？矢印これ。荒木は A 代表に入れても面白そうだな。今ちょうどいないタイプだし。まあ森保に使いこなせると思えんけど。滝、久保、いつ止まるかぶりやろ。それにちょうどの高い相手だと消えるぞ。4大とは言わないが、せめてその下ぐらいの海外リーグを行ってスタメン掴んで活躍してからにしようか。J で結果を出してるのにヨーロッパからオファーがないから A 代表には懐疑的だけど、サッカー IQ は抜群なのは確か。さっき鹿島の戦力外で移籍して、今季まだ数試合調子いいだけだからな。むしろ U23 から落選しても仕方ない実績。A 代表の話が上がるのはまだ早い。荒木は無理だろうな。あの世代で入ってきそうなの藤田松樹くらいかな。確か6月の2次予選ってもう消化試合でしょ？そこで呼べばいいんじゃね？富安、久保、遠藤、三笘とかはがっつりオフシーズン過ごしてもらってパリ世代の奴ら呼べばいいじゃん。荒木はチームを選ぶからな。海外だと鹿島みたいにまた消えそう。藤田島も足元の上手さは A 代表でもトップクラスだけど、それ以外の部分が微妙だからマリノスでもシントトロイデンでもスタメンにはなれなかった。島の方が A 代表近いんじゃないか？森田遠藤の控え心もとないし、あとは伊藤が戻れないなら右ウィングもう一人欲しい。荒木は香川タイプだよ。使える範囲がめちゃくちゃ限定的だけどハマれば強力。ザーボの時の 4-2-3-1 で幅きっとハマったけど、岩政の 4-4-2 では使い道ゼロだった。荒木は強度が足りなすぎる。現状だと海外相手に通用するイメージが湧かない。